今日はこれ団地ですか、マンションですか？ですね、結構大きいマンションで。今日の作業はどんな感じですか？今日の作業は、一応福祉なくなってはないんですけど、お母様とお父様がちょっと相次いで倒れられたということで、ちょっと倒れられた際に搬出までの間にちょっと排泄物が出てしまったりということで、そのトイレの前からリビングにかけての洗浄作業ということです。でも清掃メインですね。ちょっとだからね、高齢の方が夫婦で住んでて、で亡くならなかったけど、倒れてたってことですよね。これはもう命が助かってまず良かったっていうことも言えますし、起こりうることですよね。ちょっとその辺はご家族のお話聞けるんですかね？そうですね、その予定で。その辺ちょっと聞きながら、ちょっと現地の方行きたいと思います。はい、よろしくお願いします。母が70で、父が73ですね。そうですね、ちょっと母の場合は、ちょっともともとやっぱ遺伝的に、脳梗塞になりやすいですかね。なんかちょっとその脳に、障害が持ちやすそうな多分遺伝、で母の場合はコロナにかかってしまって、コロナに感染されたんですか？はい。もともと血流の悪いところが脳の一部にあったんですけど、日常生活に支障がないレベルだったものが、コロナに感染してしまって体調がちょっと悪化して、ちょっと合併症的な感じで、血流がより悪くなって、半身動かなくなって、トイレに行きたかったんだけど、そのトイレのもう手前のところで倒れて、で救急車で運ばれて今入院してる。今現在入院してると、自分でご自身で救急？いや、その時は父が一緒にいて、で父が119番して、でその後父の方は股関節がずいぶん前、10年ぐらい前からもう悪くなって、手術をして人工股関節もしてたんですよね。で、人工股関節にするとやっぱ脱臼とかしやすくしてしまうと結構大変なんで、それなりにリハビリとかをしたり、あとはその経過観察ですね、関節がどんな状態かっていうのを調べるために1ヶ月に1回ぐらい通院行くっていう決まりだったんですけど、3年前にコロナが蔓延した時に、時のコロナって結構致死率が高いっていうか、父も母もちょっと免疫系があんまり強くなかったっていうのがあって、ワクチン打つのも怖いっていうのがあって、もう外に出ないっていう、もうワクチン打たずに外に出ずに感染予防しようと。そしたらもう通院できなくなっちゃって、でかかりつけのお医者さんももうずっと来ないから、もう担当を辞めますっていう感じで、父の場合は今回母がかかったのに移ったっぽいんですよね。年末にトイレに行こうとした時に、急に股関節がどうやらずれて脱臼してしまったみたいで、脱臼するとめちゃくちゃ痛いらしいんですよ。意識なくなるレベルで、痛いらしくて、でそれでドテンって転倒して、意識失ったまんま1日2日経ってて、で意識治っても足が激痛だから、這いずって携帯電話取りに行くとか、どこか外に玄関の方行って助けを呼ぶとか、そういうこともできないレベルでも体が動かせないっていう、そういう状態でもう僕が気づくまで、5日間ぐらいですかね、ずっと横になってたんだけど、幸いそこに転がってるノンアルコールビールとトマトジュースが手の届く範囲のところに転がってたから、それをずっと
それをずっと摂取してなんとか、生きながらえてたっていう状況で、僕はもう神奈川に住んでるので、年末年始でちょっと明けましておめでとうの電話を入れても、携帯にも家の電話にも誰も出ないっていう状態が、2日ぐらい続いて、まあもともとかけても出ないことも時間帯によってはあったりしてたんで、まあちょっとタイミング悪かったのかなぐらいに思ってたんですけど、その後何回かけても、時間帯変えても同じ状態だから、ちょっとこれは何かあったかもしれないと思って、仕事終わりにも夜急いで神奈川からこっち帰ってきて、でドア開けたらもう父がその子の廊下で転がってて、そうなんですね。ですぐ救急車呼んで、でなんとか今は意識もあるし、手術も終わって脱臼も治ったっていう状況では、そうなんですね。お母様がコロナにかかって倒れられてたっていうのはいつ頃なんでしょうが、去年の12月の27か8かっていうで搬送されて、で言えば元さんすぐってことですか？そしたら。そうですね。私は母が入院します、コロナにかかって半身麻痺になって入院したっていう話までは電話で聞いてて、次どういうアクションになるかっていうのはコロナの隔離期間が終わってからしか決まらないから、それが分かったらまた連絡するっていうふうに親父から電話を受けてたので、1月の3日ぐらいになっても特に何も連絡がなかったから、こっちから明けましておめでとうの連絡も兼ねてちょっと電話してみたんですけど、繋がらないっていう状況があって、こっち帰ってくる時って、もう子供としては最悪のことに考えてました。だから一応なんだ、買ったシャツとかもう葬儀が一応もうできるような一応最悪の事態はちょっと想定はしてたんですけど、声がけした時は意識はあったんですか？まだ搬送ってことですよね。めっちゃくちゃ怖いですね。特に父の方は、発熱一応してたんですよ。37度5分ぐらいなんですけど、その微熱の発熱のせいで、受け入れ先が全然決まらなくて、救急車に乗ってから、実際受け入れ先の病院が決まるまで、2時間半ぐらいかな、ずっと電話かけ続けて、でやっとの病院で受け入れできるっていう状況で。お父さんお母さんが帰ってこられたらあれですか、なんかケアマネさんとか入るんですか？それを予定してますけど、まずは介護認定そうですね、そういうところからで、いろいろ調べて。そうですね。でもまだ自分で料理とかされるんですね。そうですね。基本的には今は生協さんでもう本当に野菜の状態から全部切ってとかっていうのじゃなくて、もう割とレトルト的な感じになってて、ただ割と新鮮なもので作ってくれてるから、あとはそれを温めて盛るだけっていうのが、そうですね。だからそういう自炊ぐらいなら全然できるっていう。大きいですね、それは。住環境ってやっぱりすごい、僕ら経験者ですけど、やっぱりすごい大事なので、ちょっとある程度整備されて、スペースを空けて空間を取るっていう形にしていった方が、物が多いとやっぱりこけたり転倒するとかそういうのあるので、結構その辺はきれいにシンプルにした方がいいかなと思います。
ご覧になるか、次回お楽しみに。これはわかりません。いや、まあそれもあります。すごいですね。いやいや、本当にすごいです。